ウィソイヤどうもこんばんは、メルトスでイスムゲどもコマです。あ、お賽銭本当にありがとうございます。感謝します。本当にありがとうございます。どうもこんばんです。どうも再びもこんばんこんばんです。どうもです。こんばんは。あ、お賽銭ありがとうございます。どうもティアストリーサブスクリプション49回ですね。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、皆さんこんばんです。どうもおこんばんはです。というわけで今日はね、まあ世にも奇妙な間違い探し、なんかどこか聞いたことあるような感じのね、フレーズが入っているんですが、まあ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 、また謎を探すということでね、まあ答えとかはね、まあ言わないような感じでね、ぜひともね、お願いしますということで、はい、それではやっていこうと思います。さあ、一体どんな感じなのか、まあ、ちらっとね、最初の冒頭のムービー見た感じだと、まあ、このモナリサがニタッと笑ったりするみたいな、なんかねそんな感じだったりやしていたんで、もしかしたらゴツゴツホラー系かと思ったんですが、まあちょっとそこはやってみないとわからないんですが、一体どうなるのかお楽しみ。というわけで早速やっていきましょう。あ、お先生は本当にありがとうございます。お客様ありがとうございます。はい、それではスタート。人が忽然と姿を消す。こういった場合、大抵は事件性のある人為的なものが原因である。しかし、いくら調べても何の糸口すらつかめず、神隠しとしか言えないような事件も存在する。そういった超常現象を専門とし、なんか最近聞いたな、超常現象いっぱい。調査する民間団体、パラノーマル・インベスティゲーション・コンソーティウム、通称 PIC OK デスペルホテル1028号。この客室に泊まった宿泊客が骨折を消すという噂がネット上で広まっている。何やら怪しい匂いがしますね、本当に。あ、お先生本当にあざます、本当にします。あざます、どうもです、こんばんは。その報告件数の多さから事件性のあるものとして警察も動き出し、まあそうでね、まあさすが動くよな、これに関しては。サブスクありがとう、サンキューとも。捜査を行ったが何も見つけることはできなかった。置きっぱなしの荷物や食べかけの食事、まるでその場から一瞬で消え去ったかのような現場だったらしい。超常現象や、ほんまに。もう超常現象やね、これに関しては。何の手がかりもないように見えるが、我々にはこういった超常現象に対する専門的な知識や経験がある。そう、俺たちは学んできてるからね、超常現象を、いろんなところから。だからこそ言い切れることがある。それは超常現象やトリガーが存在しているということだ。もしかしたらあれかもしれませんね、あのペダル、バックペダル踏んだらボンネットがバカッと開くみたいなね、まあ、そういう超常現象もあるみたいなところありますよね、うん、失踪した日時とその状況を詳しく調べていくと、ある規則性があることが分かった。それはホテルのイベントホールでナイトウェディングが行われており、その間にバッハの名曲 G 戦場のアリアが演奏されていたことだ。そこで2名の調査員を送り、同じ条件でその部屋に泊まってもらった。その後、調査員が持ち帰ったビデオ録には驚くべきものが映っていた。眠りについていた調査員が一瞬にして消えたのだ。起きて作業をしていた調査員は何の変化もなかった。マジで結構やばいこと起こってるやん、これは。
この部屋は本来シングルルームで定員が1名のため観測者がいなかったというのが高現象の詳細が不明だった理由なのだろう。ああね、1人しかいなかった、そうか。だってもうそうしてる人が消えてるってことやもんね。確かに確かに。さまざまな方面でその部屋を調べていくと、調査員が消えた時と同条件の時読み支局が来る。ああね、磁場がなんかあれか、おかしくなっちゃうのか。やっぱりなんかじゃ引き込まれてって感じの設定なんですね、これね。重力がやや弱まる、などの異常を検知した。これらを解析し、扱えるテクノロジーとして製品化することが、我々にとって最も重要な仕事である。調査員が消えた1週間後、救出に向けて現状の解析を進めていると、なんと調査員が帰還したとの報告が入ってきた。そして、どこへ行き、どうやって帰ってきたのかを問うと、こう語った。なんだ、一体何を語ったんだ。そこはホテルのようで、ホテルではない別のどこかだった。エレベーターと通路、明るい客室、それと奇妙な出来事。死んだと思ったら1028号室目覚めるんだ。最初はどうすればいいのかわからなかったが、ある法則性に気づいたんだ。それは最初の回から変化した。特定のものの数をエレベーターに入力すると下の階へ進むということだ。間違いの数を入力して下の階へ降りていき、ようやく1階たどり着くと、まばゆい光に包まれて気がつく外へ出ていたんだ。おお、特定のものの数をエレベーターに入力、そんなんのか。この事件から今年で10年目になる。あ、そんな長いんだ。オカルト好きな私にとってこの事件はとても強烈なものだった。その後解析が進み、この現象の危険性は極めて低いことが分かった。行方不明となっていたものも長くても2週間ほどで発見された。あ、結構短いんだね、そう考えたらね。今ではデスペルホテル1028号室は唯一無二のアトラクションとなっている。オカルトというか超常現象をアトラクションにするというね、まあ、ホテルの承認騙しのすごいことといった方がいいのかもしれませんね。これに関してはホテル側 PIC への全面的な協力を、 PIC 側ホテルへの技術提供とアトラクションとしての安全確保を約束し、両者は良好な環境を築いている。何年も予約でいっぱいだったが、ついに今日自分の番が来たのだ。鼓動が高鳴り、思考が絡み合ってしまって思うように体が動かない。あ、興奮のあまりね、これに関しては。それでもどうにかしたコースを済ませ家を出る。向かう先はもちろんデスペルホテル1028号室だ。こいつ遊びに行ってるだけやん、そんな普通に言うたら。おう、なんだ、ガスかなんか、すげえ綺麗かなんか。逆にこれあれか、おい999、こっちの方が綺麗、どういうことやこれ。ちょっと待って待って待って、逆に、え、なんだ、デスペルホテル1028号室へようこそ。この度はご宿泊いただきまして誠にありがとうございます。早速ではありますがご案内をさせていただきます。1028号室が得意な部屋であることはすでにご存知かと思います。これからあなた様が経験する特別な体験を楽しんでいただくために、些細ではありますが贈り物をご用意しておきました。紙袋の中に入っておりますので、どうぞお納めください。準備が整いましたら、ベッドでごゆりとおくつろぎください。一生忘れられない特別な体験が待っていることでしょう。もう完全アトラクションのあれやな、これは。従業員一同、あなた様の幸運を祈っております。支配人、ペルペルザッケローニより。ふざけた名前だな、これ。
何が入ってるんだろう。アリア、アリア、お前なのか。もう名曲すぎるこのアリアは。あ、おお、なんだリセットタイマー。ん、あれ、なんか、あれ、ど、あれ、なんか、どっか見たのあれ、なんか見たことあるってやな、これ。あれ、あ、姿映んないんだ。どっかで見たってやな、これ。わた、わた、ちょっと待って、まあ行ってみようか。さあ、行ってみようか。さあどうだ。え、前かなんかいけない。え、そう、背の高い人いってなかった今前に。え、今おかしなとこ一発見と。え、これでクローズ。はは、これでねクローズして、あ、サブスクありがとう、セキストモン。いや、完全に、はは、みんな何のこと言ってるんだい、僕は誰でもないよって言いながらプレイして、走行ゲーム10回からか。 OK、 覚えよう。はい、ランプの、あー、なるほど、これ覚えないといけないのか。ランプ、 OK、 ドア、え、コイン、え、これ覚えんの。え、めっちゃ大変そうじゃないこれ。待って待って、移動かね、はいはい、赤と、はい、ランプは普通と、コインか、スタート、マジ、え、いや、これね、これ全部覚えんの。え、これ嘘だな、待って、今大丈夫か。いや、でもどうせでもこれあれでしょ、あの、とんでもない絵なんでしょ。わかるわかる、こんなの。あげよう、こんなのミスるわけねえんだよな。よし、行くか。え、左クリックはカウントアップ、はい、右クリックはカウントダウン。 OKOKOK、 10回でも下が10回近くも数えた。はい、エレベーターに間違え、え、嘘でしょ、え、嘘でしょ、え、今の全部覚えんの。え、ちょっと待って、ちょっと待って、え、マジで、救いがない。え、やばい、何も覚えてない。こう顔がなくなってる。1、2、どこ2だな、これで。え、え、もう1回10回いったい、これ。おい、なんか、いや、2か、2、え、違ったらしい。待て待てよ、模型覚えるか。はい、指、あ、これ、あ、なので、ね、右下になんか書いてあるわ。 OK、 指マーク、テンパー、ガラス、 OK、 毛細血管、 OK で、ランプがここと、黄色、赤、オッケー、水色、ピンクね、オッケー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 。で、これカバンと、
で、これは人の進化の歴史ね。OK。コインが、組体操、王様、おじさん、天使。OK。はい、OK。ストップ。はい、ストップ、OK。猫の歴史、OK。黒、緑。カツラ、これなんだろう、カツラに、これは、そうですね、なんでしょうね、これは、悪女。で、これが、ファンタジーと。で、緑と。待ってください。ミシアね、ミシア。これが、待ってくださいよ。おわみぴ。ここ、おわみぴね。じゃあ、キーだったわ。いや、これちょっと怪しいな。ひかみぴにしよう、ひかみぴ。黄色、赤、水色、ピンクで、ひかみぴね。オーケー、ひかみぴ。で、これが、クミシアね、クミシア。これ、クミシアです。うん、絶対溺れない、これ。絶対溺れない、これ。あ、これ、牛乳入れるしと、この人、まあ、普通に、歴史的系なんで、何も言えないです。タコ揚げね。あ、これは、首折り人形と。よし、OK。完璧です。行こうか。Let's do this! 完璧。悪いけど、こっからごめんね。みんな、配信30分の終わるから、今日。見せるよ、今から。指紋もんでね、はい。あ、はい、1位。ここ、キカミピだからね。キカミピだから、黄色じゃないか、アウトね。まず1位。ランプの場所、OK。OK。はい、これも OK。この絵、覚えてねえわ。これがね、違う。これ、組体操だった。組体操で、で、これも違うと。これ、黒だったからね、これ違うね。猫も違うと。これがね、これなんてかな、白は覚えてんだよな。あれ、これ水やったか、木か、待って、思い出して。クミシアが赤だったな。これと違うじゃん。水だ、これ。違うわ。牛乳持つ人、笑った番、オッケー。違うね。カツラ悪女、フェアリー。違うね。オッケー。合ってる。タコ揚げ、首折り人形。オッケー。じゃあ、4つだ。はい。何 ?5 だったのか。うわー、それ絵のやつ覚えてなかったもんな。それ、絵をちょっと覚えよう、ちゃんと。ここら辺は良かったんだけどな。待てよ。ライトついてるでしょ、これ、そうなのか。ライトついてるでしょ、もか。これさっきライト違うとこついてたわ。オッケーオッケー。あ、これさっきしゃがんでたね。あ、オッケー、立ってる人ね。立ってる人ね。オッケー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 。あ、もうこれ大丈夫、いけます。で、この絵もね、猫の絵も違うわけね。OK, OK. この絵は女の人。さっきこれ1個ね、違うとこある。女の人が立ってたかどうかぐらいだったわ。で、色の判定は OK 合ってる合ってる。完璧完璧。もう完璧です。OK。で、ライトが、ここのやつね。お、2個と、で、こう真ん中のね。はい、2個。OK です、OK です。Easy。これ、Easy、イージプです。もうね、みんな見といて。もうこれ今からバッチン当てますからね、これ。はい、今正解の音。まあ、記憶、今連結して今。もうね、今ね、完全にね、あ?え?
はい、こっちが。ここの井戸とランプは、ランプあってね。あ、人も合ってる。君、木か。あ、1位、あ、1位、あ、まず1ね。で、形状は間違えてないと OK。まず1、1違い。キング、おじさん、エンジェル合ってる OK。で、猫の絵は、いや、これ違ったらマジでわからんな。組しか。あ、組しか合ってます、OK。カツラ、悪女フェアリー合ってる。はい。OK。あ、2だ。この位置が、ここ首折り人形だったわ。他、上のランプはそうなのか。上とは関係ないよな。2つっすね、これは。で、こっちも行って、OK。まあ、2ですわ、これ。はい。はい、OK。完璧。もうね。何これ、どういうこと、どういうこと、え、何、え、急にあれ始まったんだけど、バイオハザード始まったんだけどってえ、どういうこと、あ、これこれやりながら行けってことだ。オーケーオーケー、これやりながらね。もう何もかもが違いすぎて笑うんだけど、何これ、一回受けるか、あ、そういう系、何これ、どこだ、はい、いや間違いしかねえよ、間違いしかねえよこんなの、なんだよこれ、間違いしかねえよこんなの、どう見ても、え、 1,2,3,4,5 か、多分5だこれ、いや間違いしかねえよこんなの、本当に全部間違いだよどう考えても、多分当たったら終わり、レーザー関係ないよ、じゃあ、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 優しい、優しい、え、なにこれ、1 2君しや、君しか、あ、君しからこう違うね、あ、牛乳入れる人の服違うね、これ、え、違ったか、あ、はい、土下座してる、土下座ってか絵が違うね、これがそもそも、キカ、キカミピ、あ、キカミピ合ってる、キカミピ合ってる、ライト合ってる、この絵も違う、オッケー、え、違いすぎて草、あ、3つありすぎだろ、 6?6 マジえ、めっちゃおるやんこれ、ちょっと待って、養生、あ、これもさっきカウントしたね、 OKOKOK、 ランどうなんだ、形だと思うんだよな、じゃあ6でいきましょう、はい、どれがあれだな、間違いに該当するかも大事だろうな、これ、うん、7か、お、今回ついてるわ、なるほどなるほど、え、ランプ、
1位。いや、なになに、え、うざ、なになに、え、早く行かせるってこと、マジで。1位、2位、2位なのか、君しか、あ、なんだっけ、いや、なんか、きかみぴだ、きかみぴ、OK、2つで、これで組体操おじさんエンジェル OK で、3つ、組しか合ってる、組しか合ってる、はい、ここにも OK、 あ、そうだよね、これ普通キリオン服くらいね、 OK OK、 じゃあ4つだね、4つ、 OK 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 OK、 はい、4 だって何これ、今のすい、あ、これもじゃないか、トゥーサインザ、いや関係ないか、これは OK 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 OK、 はい、完璧、来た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 、7回、ライトの感じはまあ当てと、キカミピ、キカミピ、 OK、 違うね、 OK、 あ、この絵が違う、おい、ここも違う、ムンクは合ってる、 OK、 カバンも合ってる、あ、これ、これが違う、ライトの形が OK、 ついてる場所一緒、はい、 OK、 ここまで OK っす、上のライトはどうなんだ、上のライトはとも関係ないな、え、猫立ってる、ピン立ち、はいはい、あ、組しか、クミシカ、クミシア、ク、ク、緑だったもんね、クミ、白、あ、だから赤だね、合ってる、で、服の色がこれ青になってるね、違うね、で、これなんかの急になんかのジャングル大帝になってね、ジャングル違う、OK 他はどこだ、え、形ライトついてるとこは合ってる、 OK、 はい、OK です、タコ揚げ、首折り人形、 OK です、え、7つですね、これね、 OK、 7、 OK、 クローズ、まあまあまあ、答えなんて見なくても、え、え、 9、ああ、ちょっと、まあ、入り口がちょっと違うと、OK。入り口違う、一応 OK。ああ、ちょっと絵も違うかな。うん、ちょっと違うね。うん、絵が違う。いや、絵は合ってるわ。絵はちょっと合ってるよ。君。え？キカミピ合ってね。キカミピ合ってる。絵は合ってる。もしかしてこれ1、2じゃないか、これもしかして、多分そうだわ、絵のやつが何個あるかなんだな、これめっちゃホラーチックやったけど、ちょっと待ってて、コインどこだ、待って、コインどこだ、コイン、組体操、キング、おじさん、どこだ、あったあったあった、エンジェル、OK、エンジェルね、OK、これも OK、はい、で、組しか、はい、組しかある、OK、バッチリです、タコ揚げ、フェアリー、首折り人形、OK、これね、これトラップです。間違いなく。これいっぱいなんかある意味見えて、実はこれ1個しか違わないっていう。ゴーツーマトラップ。これに引っかかって、え、全部違うじゃんって言ってると、まあやれって感じですね。正解。あくまで、も、展示されてるものの数の間違いを探すっていうのがこのゲームの題目なんですよね。知らんけど。
何これ1じゃねえんだ本当に。キカキカミピね、キカミピ OK、 キカミピ1 OK でこれも入れて、あれムーコ目ついてたっけ、ついてなかったっけ。でこれが2とライトついてるとこ OK よね。 OKOKOK、 うざいなだって普通うざいな、つまだって組み体操、はいはい、ハイキングね、はい、組しか、あ組しか合ってるね、組しか合ってる。あっ、はい、これ4つ目、服装 OK、 この人も OK、 はいこれダメ、タコ揚げじゃない OK、ライトも1 OK、 よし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 、5です、5体。なんかいろんなトラブルあるね、一瞬なんかスタンドのセックスピストルとかと思いましたね。え嘘電車で電車まずじゃあ1と。くかみぴ合ってね。くかみぴ合ってる。ひも、いや、折ってたけどな。なんか違って。合ってるよな。オッケーオッケー。くかみぴ。絵は、なんか絵がちょっと違ったのか、もしかしたら。ライト？1、2、3か、これで。ライト、これどうなんだろうな。何これだって、今の4か、今の4 でここで、はいはいはい、くか、組しか、組しかだよね、はい、これも一個違うと、お腹すいたようになってるね、これね、お腹空いてるが追加されて、これも違うと。8つっすかね、そうなってくると。ライトどうなんだろうな。ライトが判定に残るかというのが気になるんですが、まあまあ、とりあえず8つと。はい、OK。で、ちょっとこれね、これがカウントなのかどうかもね、結構ね、ライト関係ねえんだわ。もう部屋として1個のあれなんだな。なるほどね。いやそれだとこれだな。あ？ひかみぴ、ひかみぴ、ひか。あ、これ違うね。2個だね。はい、2個。いやこれ結構あれだな、どれがどれかちょっとマジで難しいとこあるね。あ、サブスクありがとう、セクストも、あ、組み体操じゃない、 OK。 絵とあれはあれだけど、ランプとか部屋全体はとりあえずあれか、1個だな、感じすんな、見てる感じ、はい、これも2つ、はい、OK、 合ってる、 OK、組しか、OK、組しか合ってる。ライトの形 OK、OK だね。はい、タコ上げ、首より折ってる。合ってんな。ライトの位置も合ってる。合ってる、問題ない。ワンちゃんの床とかもありそうだな。床気をつけないとね。ストップだよね。GO とか書いてないよね。OK。OK。じゃあ4つです、今回は。ここのポスターもどれ、これが正しいのかな、もしかしたらここのポスターもありそうだな。やべ、ここのポスター関係あんのかな、微妙にありそうで怖いな。おっ、オッケーオッケーオッケー、合ってる合ってる。
で、このポスター合ってること分かったね。オッケーオッケー。よし、5件か。なんか今回は何もないぞ。なんだ、何もないか何もないか、なんか、え、期間密閉合ってる。まず期間密閉でしょ。うん、M 合ってる、問題ない。オッケー。ランプ1個関係ある。はい、1間違い、カバーある、ライト1、オッケー。あ、2つ、オッケー。組体操、オッケー、合ってるね。絵はこれも合ってる。で、組しか合ってるね。組しか OK。 なんだ、イージー問題か、これもしかして。カツラアクシドフェアリー合ってるね。ライト合ってる、合ってます。うわー、もうだな。お掃除してくれる人1位、 OK です。え、お掃除屋、あ、5、あ、交換関係ないな、交換されるもんね。はい、じゃあ3つっす。まあこれ問題ないと。え、2？ 嘘？今も2なのか？嘘だろ？1、2、これ2か。ライトはライトでも1なのか、もしかして。いや、なんかありえそうだな。いや、この絵でちょっと分かるな、判断できるな。これ今んとこ2個違うんだけど、これが2個なのかどうか。組しかね、組しか3。あ、4。これどうだ、なんかどっちなんだ、これ1なのか2なのかで、ちょっとあれだね。え、マジ？1。まずは道1と。くかみぴね。くかみぴ、オッケー。これは合ってる。はい。2、オッケー。で？はい、合ってますね。絵は合ってもない。組しか合ってる、組しかも合ってる、猫も合ってはいるんですが、はい、3、 OK。 絵ね、合ってますね。でも問題ないですよ、これが。組しかだよね、組しか。3つ、 OK です。間違いようがない3つと。これもし5ってなったら、この2つカウントされるね。いや、これ3だわ。あ、分かった。じゃあ同じとこに飾られたやつは1なんだわ。オッケーオッケー、それ分かったわ。理解理解、完璧です。特に問題はないと。まあ、ちょっとね、あの浮いてますけど、まあ、1と。え、どうなんだ、この部屋の状況もカウントでいいのか。これでこうか。で、ここも行って、どうなんだろうな。待てよ、これが12なのか。これちょっと見てみるか。個別なのかどうかありそうだしな。で、これ木、待てよ、くかみき、あ、ちゃうわ。なんだっけ、きかみぴか。きかみぴで、ここ行っといて、待てよ。いや、これどうなんだろうな。怪しいな。絵は、あ、一個間違えてね。一個間違えてて、あれがワンタインとして、待てよ。
これも違うか。よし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 、待てよ。おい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 、いやこれは、いやもうこれ1なのか。あん、これ絵が1個違うな、絵が1個違うな。おい、乗れてるサーフボードだ。え、これ何、え、ホバーボード首しかやって、ホバーボードか。待てよ。で、これいって、待て、もう一回こう見てみよう。で、これが、お、合ってるよな。さやと絵が、待てよ。一回ここで風出してみよう、待てよ。はい、ここ行って、で、絵だけで絞ってみて、待てよ。あ、1、あ、2。で、待てよ。これで行って、あ、ちょ、ひかみぴか。ひかみぴ。え、ひかみぴか、ひかみぴ合ってるか。で、組しかでね。オッケーオッケー。で、これも行っといての。で、絵が、3と。で、この欄と、これ違うとか、これで4でしょ。で、4、といて、で、これで演出ないことを考えると3にしてみるか。よし、で、こう言ってみよう。さあ、どうだ、ここで謎が解けるぞ。演出だけ抜いてみるか。よしよしよし、4回と。で、ここなんだ、これ今回は1,2,3,4 ね。問題もね、ひかみぴ、ひかみぴ合ってるね。ひかみぴで、で、これも完成個数1だな。何個あっても。これが1で、2個あっても1だ。あ、1、OK。もうここに固定ですか。さっきでも絵のなんか違ったんだよな。いや、見落としてたのか。っていうことは。いや、その顔さんな。え、組しかで、オッケー。あれ、こんなデブい猫いたか？いや、怪しい。けど、多分関係ないんだよな。オッケー。で、これも行って、あ、問題ない。右も左も、うん、問題ないよね。オッケー。いや、これ、なんもないですけどね、完全に。1、一角です。来たわ。オーケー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 。3回、いや結構順調ですね。キカミピ、キカミピ1、オーケー。あれ、なんかもう現象が起こりすぎ、現象起こんなくなってる、これもしかして。あ、1、オーケー。もしかしてもう見すぎたのか。で、組しか、あ、組しか、はい、組しかじゃない、オッケー。カツラ悪女ね、はい、カツラ悪女、オッケー。あれ？あ、これかライトか、ライト口が3つと。あれ？え？まさかもうないのか。あれ、まさか。オーケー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 。ええ、嘘だろ。1、え、扉の数か。いや、これもう2なのかもな。扉の最初のとこで、いや、でもどうだ、ひかみぴだから、ひかみぴだから1と、 OK。 で、これも OK と、ライトも形も問題はない。
はい、OK。はい、OK。エンジェル、組体操、王様、おじさん、OK。いいね。で、ここも、大丈夫よ。で、組しか、OK、組しかもある。OK。つぶらな瞳、牛乳入れさん、OK。あ、これ3つ、OK。これって、まさか？まさか？行っちまうのか、このまま。はっ！あっ！あ、間違えたわ。あ、じゃあ、2個やっぱカウンチネンってダメだったのか。はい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 。ひかみぴょうけ。わお！今これ驚いてる、俺の顔ね。これは驚いてる、俺の顔。まずは驚いてる、俺の顔と、組対、つらハングドマンね。ハングドマン出てて、はい。で、ここ違うと、おじさんになってないと。オーケーオーケーオーケー。で、これも行って、組しか合ってると。組しか、カツラ合ってる。オーケー。ライトにし合ってる。ターバンの色合ってるよな、オーケー。え？三つですかね。三つだと思いますね。おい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 、やっぱ違ったのか、なんか違ったもんな。くか、待って、ひか、ひかみぴ、ひかみぴだったっけ。そうだよ、ひかみぴ1はーってあったよ、オッケー。なんか怪しいと思ったんだよな。え、組しか、組しか、え、ちょ、え、組、え、組しか、組白赤、オーケー。あ、そうだよ、多分黄色だよな、これな。なんか違うと思ったんだよな。さあ、どうだ？いや、参加？待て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 。いや、考える考えろ。いや、ここまで問題に聞くすねや。組しよ。1、2だよな。1、2、3。OK、待てよ。逆から稼いよ。1、2、3と、OK？1,2,3 で、で、きかみぴで4と、で、合ってね、合ってる、合ってます。あ、エンジェルじゃない、あぶねあぶねあぶね、コインだったわ、あぶねあぶね。ワンミス入ってて、で、こっちも行っていいか、OK。 GO です。もうこれは間違いありません。間違いがありました。あれ？あれ？指紋。オーケー、待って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 。
ひかみぴ。あ、ひかみぴか。ひかみピングだもんな。オッケーオッケーオッケー。ひかみぴで、オッケー。で、これも問題ないと。組体操、キング、おじさん、エンジェル、オッケー。待てよ。ランプの形は、あ、これ1と。はい、これ1。こっちもあるか？で、組しか。なんか、急に幼くなったね。え、お前まだ間違えてんの？の3、OK。組しか。合ってんな。完全にその顔してたね、今ね、あいつ。あ、これ、ナイアガラフォールズね。もうとんでもないフォールズだっけね。間違いなくやっぱりフォールズね、これ。OK。これ、4です。まったくよ、簡単すぎだろ、このゲーム。はい、4と。なんだ？これは何間違えたんだ今。まず考えろ考えろ。一体なんだ？ひかみぴ、ひかみぴ、合ってるな？ひかみぴ、合ってる。オッケー。合ってる、待って待って。脳を振り出せろ。今こそ立っときやぞ。はい、1位。オッケーオッケー。釣られる男。オッケー？はい。組体操。オッケー。あ、待って、カウントしたのかな。なんで顔してんだ？エンジェル、OK。ここまでは、完璧だ。ここまでは完璧なんだよね。で、組しか、組、組、み、え？組しか、OK。これターバンが青くなってる、OK。OK、牛乳でしょ、OK。カツラ、悪女、幼女、OK。まだあるんじゃないか。わざわざ1追加しとくか。いや、そんな風にクリアしても面白くないからな。この謎は、いや、あ、危ない、危ねえ、危ねえ、ギリセグだった。完璧だ、これで。これいけました今。めちゃくちゃトラップだったわ。しょっぱな持ってきてたか。5です。ちょ、写真撮んでください。やめてください。写真だけは、ちょ、やめてください。写真やめてください。すいません。写真だけすいません。いや、ちょ、やめてください。あ、ブサイクなんで顔だけ撮ってないでください。すいません。やめてください。写真だけ撮ってください。ちょっと、すいません。写真だけはちょっとすいません。ちょっと、ちょ、すいません。すいません。ちょっと顔だけなんでやめてください。すいません。顔だけやめてください。すいません。困ります。もうこれは、演出とは関係ないと、いうことにしておいて、オッケーオッケーオッケー。開発者、浜崎祐介。はい。1。ひかみぴね。はい。2と。3と。主題歌、やった。4と。首しか。あれ、もうこれもう A 関係ない。サンキュームービー。あーね。終わった？もしかして。なんか見たことあるな、この場所。
これはやったー、来るぞあの歌が。エンディング1デスループクリエイティブ51分、いや結構かかったな。ここか。え、待って待って、ここも間違いだらけじゃない、ここここに、そうそう、間違いの絵がここ載ってたのかなるほどね、あの主題歌聞けないのか、主題歌めちゃくちゃいい主題歌あるんだよな、このゲーム。主題歌ちょっと聞かせてあげたかったけどね、これ。うおー、どこだ、どこの名曲。いやこれ多分ね聞けない感じあるな。あ、手につけるよ。 OK、 ちょっと手につけに行こうか。あったあった間違いあった、いや違った、じゃんけん、出る出る、いや歌いいんだよなこれ本当に。あ、でもこれ最初にオープニング見るとこれネタバレ満開じゃねえかこれちょっと待って待って待って、え、ほとんどほとんどあれじゃねえか、これ。もうここに収録されちゃってんじゃん、これ、間違いの数だけ。ほぼほぼ出ちまってる、これ。完全なるネタバレ主題歌で笑ったわ、今。多分、あと1個か、2、3個しかないぞ、多分、これ違い。危ねえ。最初にテレビ見なくてよかったわ、本当に。めちゃくちゃ危なかったわ。いやーというわけでね、いやもう、え、でも面白かったですね。なんかまあすげえ短い時間ではあったんですけどね。あと間違いが途中から間違いのレパートリーが少なかったかなっていうところ思うんですけど、まあそうですね、気づいた頃にはもう演出が全部なくなってたっていう、そういう感じではあったんですが、いやもうすごい面白かったんでね、まあまあ神ゲーでしたね。間違い。でも最近でも本当なんかあれですね、8番出口が流行ってから、この神ゲーというか、神ゲーじゃないわ、脱出ライクなゲーム、めちゃくちゃ増えたね、本当にね。まだまだね、なんかもうすぐ他のね、8番ライクのゲームがまだまだ増える可能性があるんで、もしかしたらね、あれ、8番出口系で、記念配信も、まあ、やるかもしれないかなっていうのね、そう思うけど、そうそう、ほんと増えたよね、わかるわかる、なんかめっちゃ増えたんで、まあそれもまあまたありかなと思いつつも、ちょっといろいろとね気になってますね。いや、どの演出一番良かったですか、見ててね。またマジめっちゃ増えたよね。私でも記念配信マジでこう8番手口系でさっくりね、あのゲームを楽しむっていうのもありなのかなと思いますけどね。あ、だから一応なんか調べてたんですけど、あのホラーゲームで有名なチラズアートさんももうすぐ8番出口のやつ1個作ろうかなみたいな、1個作るかもねみたいな感じの記事はねどっかに書いてあったから、ガチガチ怖い系の8番でも今んとこそうなんだよね、ガチガチ怖い系のホラー8番出口みたいなやつはないから、8番ライクか、
だそこら辺ちょっと楽しいんだなと思ってますね、本当に。あ、おさい銭本当にありがとうございます。本当に感謝します。ありがとうございます。いや、演奏面白かった本当に。いや、俺どれだったかな。いや、俺でも個人的にはあれかも、多くのやつが面白かったか、前からドカーンってくるやつ、うわーってやったから、あれ本当に想像してなかったね。シンプルに前から来るの思ってなかったから、何も身構えずに見てたから、おーんって思って、何もないのか、暗いだけかと思って、バカーンってあそこびっくりしたね。そうね、レイさんとかちょっと間違いなくバイオのやつをちょっとモチーフにしてるのかなってとかしますね。いや、いろいろとね、マジであったね。いろいろあったけど、だもうちょっと演出多い方がいいのかなって、まあ、ちょっと思っちゃったね。ちょっと少なめだったね。だって何個だ、水のところ、電車のところ、多くのところ、あとは蜂のやつ、レーザーのやつ、あとは、ね、真っ暗の木のやつか、木のやつ、あとなんだ、いやでも10、いや全部合わせても10個はないか、いや10個あるのか、10個はあるかなぐらいだけど、まあ、そこまでなかったね。上のやつもそうか。いやでもすごい、なんか8番出口難しくてちょっと苦手かもって人におすすめしたいかなっていうね、でゲームですねこれね。あったあった、間違った。ただおすすめするときに絶対にオープニング見ない方がいいよって言ってからやった方がいいかもしれませんね、おすすめするときはね。ちょっとオープニングのネタバレ感がすごい。本当にもうやったからこそ分かるけど、ほぼネタバレじゃねえかっていうのがあったんで、もうここら辺とかもそうだけどね、本当にネタバレの宝庫だったんで、まあまあそこら辺はねちょっと気をつけてやってほしいかなと思うんですけど、まあでもね非常に面白い作品だったんで、またこういう系もねまたやりたいかなと思います。本当に、はい。じゃあというわけで今回はねこの辺で終わっておこうと思います。まあまたちょっとね、まあ発売出口とか、まあこういう系もねまたやっていくと思うんですが、またよかったら見てください。というわけで今日はこの辺で終わっておこうと思います。というわけで皆様本日もご視聴、再生、コメント、サブスクありがとうございます。というわけでまたよかったら見てください。お疲れ様です。サンクスフォーチンマイストリームハバレスでほな、またお願いします。あ、お再生本当にありがとうございます。ほんとに感謝します。あざます。ほな、またね。ぜーぜー。